中間貯蔵施設へ全体の約 75% を搬入。福島県の除染で取り除いた土などに2022年3月末の搬入完了を目指す。福島県の大熊町と双葉町にまたがる中間貯蔵施設では、除染で出た土などを保管している。各地の仮置き場から運ばれてきたフレコンバッグが分別施設へと運ばれ、除染で出た土はふるいにかけられ、土や石、草木などに分別される。環境省によると2月25日の時点で、福島県内の除染で出た土などの 74.9% に当たる約1048万トンを運び込んだという。環境省は2022年3月末までに、帰還困難区域を除く県内の仮置き場からの搬入完了を目指していて、今後は対話集会などを行い県外での最終処分に向けて、国民の理解を深めていきたいとしている。福島テレビ記事より引用。いつまでも続く核廃棄物問題ですが、汚染された土壌を浄化するという大きな目標に挑んでいる日本人、バイオ工学者がいます。高島博士は、チェルノブイリ近郊や福島原発近隣のセシウムで汚染された土地を浄化して農作物の育つ環境へと変貌させてきました。その驚きの方法は、微生物と酵素の力で土壌汚染を浄化するという方法です。様々なタイプの微生物を共存できる環境を、酵素と宇宙からのエントロピーの力で作り出していくという考え方の科学です。放射能汚染を微生物と酵素の力で浄化する研究が注目されています。我々人類は、文明の進化とともに壊してきた環境を健全化することです。高島博士は、地球の起死回生という大きな目標を掲げこの状況にバイオ生物工学という分野で、日々戦っておられます。地球環境を微生物と酵素、そして宇宙からのエントロピーで地球環境の調和を取り戻す研究をいたしております。皆様も COVID-19 の流行で微生物やウイルスがどれだけ脅威となるかをご理解できたと思います。しかし、その逆もあるということです。微生物やウイルスが自然環境や生物内の環境を好循環に導くことも多く存在するのです。その最先端のバイオ工学が、EMBC 複合発光技術です。本来共存し得なかった微生物の種族を共存、共生させることに成功し他の微生物を攻撃するような悪性ウイルスや細菌、有毒性物質をも協調性を持ったものに生まれ変わらせていくという夢のような研究です。微生物やウイルスという目に見えない世界の分野で未だに解明されていない部分が多くあり、その全容は未知数です。我々エコロジーサービスは、現時点で最高とも言えるバイオ酵素水を、高島博士の元製造に成功いたしました。我々の携わる、EMBC 複合発光という科学は組成回帰の科学という理念を原点に、自然にすべての生き物に、そして人類の繁栄にいい環境を作るというウィンウィンの関係を構築する、起死回生の科学なのです。この研究で生まれた起源酵素は、新バイオ技術で製造された酵素入りバイオ飲料です。もちろん土壌改善にも使用できますし、ゴミなどの無害化にも使えます。そしてそこから排出される排水の浄化も行えるという夢のような研究です。微生物と酵素の作用で体内の環境を改善させ、病気、ウイルスに強い健康的な生活を送れることも解明されています。起源酵素は、11種類の天然素材と霊峰富士の地下から湧き出たきめ細やかな湧き水で作られており、体に害をなす材料や添加物は一切使用しておりません。最後に、皆様にとってもお得なキャンペーンをお伝えできることになりました。昨年末より、全国販売を開始した記念として全商品 30% オフのスペシャルプライスにて、現在販売しております。よろしかったらこのお得な期間に、起源酵素をお試しください。よろしくお願いいたします。この起源酵素を当社では販売しております。お問い合わせはエコロジーサービス電話 092-407-3604 までよろしくお願いいたします。チャンネル概要欄にリンク貼り付けておりますので、ご興味のある方はホームページも覗いてみてくださいね。この動画にご興味があれば、チャンネル登録と高評価をつけていただけると
励みになりますのでよろしくお願いいたします。最後までご視聴ありがとうございました。